コード組のこうクルーとしてがっつりとね、うん、やった時期があって、うん、それ以外にもいろいろ舞台とか、うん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 、ミュージカルとか関わるようになってる。そう、もともと一番初めに仕事したのはミュージカルなの、東京で、うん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 、ドリームハイっていうやつが、まあ、私の人生初めてのミュージカル、うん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 、でやっぱその時とかに出会った人とかがゆくゆく関わってたりとかもするんやけど、ヘブンプレーンでお世話になってるんですよ。あ、星野源さんとなんかお母さんしてた。あ、そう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 やわ。そうそうそう、ヘブンプレーンさんに7年ぐらい前にそれもオーディション受けたんやけど、それはなんかそれこそミュージカルドリームハイっていうやつに出た時に主演を務めてた子とかが出てる舞台をたまたま見に行ったのか、たまたまその振り付けをされてたのがミキコさんだったわけです。なるほど。この振り付けめちゃくちゃすごいと思って、見たことなかった次元やったから、もうそれでミキコさんっていう名前がもう頭から離れへんかって、すごいんだね。そう、素晴らしいんですよ本当に。それでミキコさん の, そのやってらっしゃるイレブンプレイっていうののオーディションがまたあったから、まあ、それも OK でみたいな。でも全然違う畑やから、すごいね、幅が、振り幅が。そうそうそう、またさ、なんか倖田來未さん結構こう女かっこいいみたいなさ、うん、女前な感じなパフォーマンス、うんうんうん、ヒップホップとかストリートの要素もいるって感じやけど、うん、結構ミキコさんはもうちょっとこうモダンだったりジャズ要素だったり、じゃあ本当にジャンル違うところも行ったりしてたいんやん、経験して。へえ、そうそうそう、それでそれがきっかけとかでミュージカルとかもさせてもらったりして。でミュージカルさ、私私ヒップステのなんか振り付けとかもした、うん、オーディション振り付けかな。そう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 、関わってたよね。それも植木豪さんです。そう、私そパニクルの植木豪さん大好きでそうだよね、そうだよね、うん、あのみんながアクターズの話をする中で、うん、うちはやっぱきっかけはパニクルなんですけど、うん、大好きなんですけど、うん、そうだよね。そう、植木さんにもめちゃくちゃお世話になってて、もう優しいよね。もう素晴らしい、人間性がやっぱり素晴らしいし、努力がさ、うん、すごいじゃん、常に前へ前へって、自分がなんか一番頑張らないとっていう方だと思うので、なんかその姿勢にやっぱりね憧れるわけですよ。変わらない。私は小6の時にかっこいいこのお兄ちゃんって思った時からずっと練習してるわ、ね、今もなお、もうハロプリンク郷さんの勝手に勝手に、いやそれなんか恐れ多いな、ちょっと後で確認しますねでも本当にね、私の一個ね、この YouTube が本当にバズってくれたら一個夢があるのは、郷くんにいつか出てくださいっていう風にお願いしたいけど、ちょっとアミューズやからさすがにちょっと難しかった。でも一個夢ではあるよね、なんかいつか喋りも自分が上達して、うん、でもうちょっと YouTube チャンネルのこう再生回数とか落ち着いてきたら、うん、いつか郷くんに声かけたいなっていうのは夢はな、いくら言ってもええやんか、ただやんか言うのは。だからめちゃくちゃ緊張して喋られへんなと思ってた。いやいや、そうやな、その試すと、ね、ここいつか出るってなったら、うん、お願いします。そうなった時は私全く緊張して喋れなくなると思うんで、ミクちゃん来てください来ます。本当に喋られへんわこんなん、やりたいとか言うといて、うん、多分喋られへんないと思うわ、うん、大好きすぎて。そっか、本当にさ、まあ、人柄もあるんやろうけど、ミク、の幅広くね、本当にいろんなお仕事をね、させてもらってるね。それミュージカルか、作品もすごい好きなんや。そしたら好き好き好き、アニメとかああいうのも好きなんですよ。大好き大好き、アニメ大好きなんですよ。そうだよな、なんかたまにさ、ミクのインスタとか見に行ったらさ、だいたいネットフリックスでこれ見たとかさ、そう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 、映画とか大好きで好きなのな。そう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 、ほんでゲーム好きなんやったらさ、息子がスイッチ、任天堂スイッチ持ってるから持ってます。持ってるよな、うん、そう、対戦しに来てくれへん。あ、行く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 、いつでもいつでも呼んで呼んで、今度遊んであげて、遊ぶ遊ぶ、もちろん同じレベルで遊べれば。そうなんですよ、得意なんですよね、子供と遊ぶの。子供聞いていいかな、なんか、結婚願望とか子供欲しいみたいなのはあるんですか。ありますよ。ありますよ。何、ここまで連絡してください。募集、それも募集概要欄、ここに今回の概要欄に。何年か前だと思うんだけど、聞いた時は、子供5人ぐらい欲しいかなって言ってて、5人みたいなミクっぽい答えやなと思ったけど、ワイワイね、楽しい賑やかな家庭みたいなのは変わってない。うん、うん、子供欲しいワイワイ。いっぱい来ました。そうだいや。そう。うちは無理や。現実ですよね。こちらの方が多分。もう2人子供おるんですけど。すごいです。いや、可愛い。まあ大変やけど可愛い。うん、どっちもあります。はい、って感じで。可愛い。遊んであげてください。うん、もちろん。
脱線しましたが、はい、ダンサーとして今後どのように活動を続けていきたいのかっていうので、まあ、今やってる活動とかの告知などもあればぜひぜひ。今は振り付けとか振り付けそうやらせてもらってて、うん、アイドルはスタさんとか、ジェームズカンパニーさんとか、そうそうそう、結構あのマジで売れていらっしゃる方たちなんですけれども、させてもらってて。いいよね、だってさ、プレイヤーとしてもバチクソかっこいいのに、うん、振り付けでもそこの才能が出せるって、うん、ね、そこを両方でできるってなかなか難しいやんか、うん、確かに全然違う職業だからね、頭がさ、使う頭が全然違うやん、振りをもらうのと作品を作るのと、うん、もうそこがやってんねや、うん、もしいいと振り付けはそう、なんか振り付け最初はやっぱバックダンサーとかバリバリやってる時に始めたから、うん、やっぱダンサーの感覚っていうのがあったんや、はいはい、自分が踊ってて気持ちよくてかっこいい振りじゃないとなんか自分の中で納得できないみたいなのがあったんですけど、そんな振り踊らせたらアイドルも全員かなでもやっぱりなんかどこかでこれが正解なんじゃないかなっていう、なんかその求められてるもの、需要っていうものだけに特化した振り付けを作る時もあったんですよ。おで、こうなんかね、それがせめぎ合ってせめぎ合ってこう今になっていろいろ削ぎ落とされて思ったのは、なんかその、まあ、今後の話にもつながるんやけど、うんうん、なんかやっぱこのダンサーとか、まあ、まあ振り付け師とか、まあ、言ったら失礼かもしれへんけど、代わりの聞く世界というか、うん、たくさんいるからこそ、なんかあなたでなければいけないっていうのが一番大事じゃん。なんか確かに上手いダンサーの子ってこう、うん、若い子からどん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 もうね、うん、出てきてるし、ダンサー人口も増えてますので、そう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 、盛り上がるのはいいことなんだけど、うん、その中で例えばじゃあなんか私映画好きだから宮崎駿の代わりはいたんかって言ったらおらんとか、あの秀明監督の代わりはいたんかって言ったらおらんで、美希子さんの代わりも郷さんの代わりもおらんじゃん。おらんおらんでしょおらん、なんかまさにもうおらん、この人にしかできなかったものが作られているとか、なんかそれが振り付けなのか自分が踊るダンスなのか、 なんか自分の作品なのか何なのかわからないけど、自分もなんかそういう存在になりたいなっていうのが、まあ、今後の展望、自分の中の素敵な名前ばっかりあげていやなんか本当なんかもう上げた人が神レベルすぎて全然なんか神がいた、あーってまだまだたどり着かないんですけど、でもなんかやっぱそういうなんか人たちと同じ時代に生まれてることがもう素晴らしいやんもうちょっと若かったら出会わへんかったかもしれへんしとかもあると思うし、自分が出会うべき人に出会ってるんだろうなっていうのが心のどこかで感謝して感じていることやから、出会ってさよならじゃなくて、うんうん、そこをしっかりしっかり一個一個の仕事を一生懸命向き合ってるみくちゃんやからこそ、そこをしっかりこうキャッチもできるというか、うん、そういう人たちからこうインプットもできてるなと思うんやけど、ミクすごいわ。いやいやいや、ということはダンサー続けていくところかも。うん、もちろんもちろん。ああ、いいですね。まあ踊ってますよ。週3ぐらいでレッスン受けてるの私。受けてるの？受けてる受けてる。ええー？バレエとか受けてるよ。まだ向上するよ。すごいね。やっぱ昨日の自分より今日の自分が大事なんだと思いますよ。上手い子は努力してるんやな。いやね、努力とか。というよりかはなんかそんなの練習してるかも出せんやん、ほんであんたそうそうそう、そうよく言われるよく言われるよく言われるのよ、なんかやってないやろとかさ、私ネットフリックスとゲームしかやってないみたいな感を出すのよ。そうなんですよ、ちゃんとしっかりやったんですよ。ついついね、もう子供とダラダラ、いやー、大事よ、ねえ、なんかのんびりしちゃうんですよ。いや、でもそういう時間はそういう時間しかない。子供って大人になっちゃうから、いずれ今ね、だからね、なんか羨ましいなと思うんやけども、うん、でもあのそう幸せなんや、言ったら今、うん、笑顔を見るだけで毎晩、うん、ああ幸せ、かわいいなって思ってるのがありがたいことなんやけど、うん、幸せやなって思ってしまってるってことは、うん、なんかここが居心地いいなって多分思ってしまってるよ、うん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 、だから多分そのいろんなことにボンボン挑戦するとか、うん、一生懸命自分のことに時間を使うっていう、うん、ところのブレーキを多分ね、その幸せが今かけてしまってて、うん、だからこう毎月こうダンスアートークでこうゲストの子の話とか、うん、あの聞かせてもらうとやっぱ刺激もらうよね。うん、でもさ、私たちも多分幸せになるためにやってることじゃない、そのじゃあ努力するとか、うん、じゃあ幸せなんやったらなんかそれは今のスペシャルな答えと思う。今だスペシャルやと思うね、うん、でも多分どっかでさやりたい気持ちがダンス愛もポンって出てくるねん、我慢しすぎたらさ、ここまでうちらいろんな、うん、あのこうオーディションとか、うん、コンテストだったり頑張って戦ってきたやんか、うん、うん、だからこうダンスを大事にしたいっていうところもね、うん、多分
分あるのは多分すごい分かってくると思うんやけど、今回のねこの動画がね、もしかしたら、うん、あのまあ、バックアップダンサーになりたいとか、舞台でそういう振り付けだったり、うん、舞台のダンサーになりたいとかね、いう方ももしヒントになればね、うん、うん、すごい嬉しいなと思います。なんかオーディションたくさん受けてきたので、我々はめちゃくちゃ受けたよ。めちゃ受けたな。めちゃくちゃ受けたって受けるたびにおったな、うん、めちゃくちゃ落ちてるしめちゃくちゃ落ちてるから、なんか別に落ちることとか気にしなくていいね。そうだよね、なんかその時のニーズに合ってなかっただけやし、なんで落ちたんだろうってことを考えられたらもうそれでいいよね。あ、そうかも。そう、受けながら、うん、そう、今動画とかでね、こういろいろオーディション対策どうしたらとか調べれちゃうと思うんだけど、うん、もう受けてみるって大事だよね、うん、結構ね、うん、そう、受けてみて自分で上手い人、受かってた人はこうやってたなとか、こういうファッションで来てたなとか、うん、こういう踊り方で来てたなっていうのを、うん、受けてみて、とにかく、うん、今この時代にあるオーディションとか人に感謝して受けてみるみたいな、うん、そこで自分で失敗して、うん、学んで、うん、次のオーディションに生かすっていう作業が、うん、実はなんか、すごい地道だけど、うん、近道だと思う。そうやな、うん、もう自分で気づくっていうのがすごい大事だと思うので、あのことに挑戦したいっていうダンサーの子は頑張っていろいろトライしてみてください。本日はですね、うん、ダンサーでありコレオグラファーでもあるみくちゃんにお越しいただきました。どうもありがとうございました。